ったんですよね。なので本当になんか、この場所にアレサがいなかったら、聞いてなかったらここになかったと思うんですし、今日は本当にかけてくれてありがとうございます。JP ではアンコールいただいたんで、もうね、あの曲も一緒に歌おうか。今年20周年で来年で満20歳になりますので、本当になんか長くやってると結構お子さんもいっぱい来たり、またこれからモデル方がいたりして、また先輩もいたりという感じで、本当に音楽を通して本当にいろんな人と出会えて本当に嬉しいなと思ってます。なので、私のデビュー曲を歌って帰りましょうね。今日は本当にありがとうございました。では、そうこそ一緒にぜひ歌ってください。太陽は夕日のベルに一度だけ瞬間だけ包み込まれてゆく。もういい感じですね。どんどんしてください。魅惑でもその瞳に感じることを忘れた笑顔が浮かんでく。太陽は知らないまま頬に雨らすこと裸の気持ちで感じ取れることたとえ目の世界に映らなくても熱く秘めた音に愛の雫たちを静かに吹き込んで生み出す青のように深い鳥たちは誰が今日の朝降りてみようかな。どんなことができるのかを今日写真ありがとう。写真ありがとう、撮ってくれて。ちょっとどこまでいけるかわかんないですけど。名誉とさ一番の飛びありがとう。飲んだのと共に朝は始まる。まだいけるのかな。ここまで、ここが最後ですね。それは愛だったり優しい風だったり裸の気持ちで感じ取れるからたとえ目の世界に映らなくても熱く秘めた音に吹き込んで生み出す吹き込
ハードにもう一度大きな拍手を、もっと大きな拍手をお願いします。